先週のゲームでも JP 戦でもこの2枚替えが全てのセットで機能したと星谷監督は評価をしています。遠藤選手の決定力も光りましたよね。はい、そこをまず1本使ってきました。ソウル側としてもこのセッターが松井選手に変わったことで意識も変わりますか？そうですね、やはりマークの仕方は変えざるを得ないと思いますね。今の A クイックも素晴らしい攻撃でしたね。5点のビハインドです。クラマーのサーブ、サーブはクラン、ナデヤのところ、松井アンダーになります。軽く打つ、ライトに振ります。ノロバックからプラマー、さあここは松井からもう一度ミドル、タッチなし、押し出した感じになりました。展開としてはいい展開だったんですけど、若干トスが低かったかもしれませんね、うん、ただ使うのはすごくいいと思いますので、引き続き使ってほしいですね。クランのサーブ、ナビアセッター返して、もう一度ミドル、石川ネットを越えませんでした。サーブは奥村です。レフトから石川、タッチアウトをしっかり狙っていきました。この辺も白井選手の配慮だと思いますね。ミスした後にもう一度同じ選手を使って、同じ攻撃、同じ選手ですね、そして決めさす、さすがのこの使い方ですよね。22対15になっています。それは小川のサーブです。ブロック、ここも止めていった。今のは石川選手よく前出てましたよね。読み切ったいいブロックだったと思います、うん、今度はショートサーブ、横田に取らせて、ただ横田を使います。2段になる石川、今度はアウトになりました。まずチャレンジです。ただいまボールからタッチネットに関するチャレンジがありました。タッチネットに関するチャレンジです。タッチネットの反則はありませんでした。チャレンジ失敗です。ありませんでした。チャレンジは失敗です。東レのチャレンジは残り2回となりました。連想はここ2枚戻しますね。そうですね、はい、やはりこうクイックを使ったところまでは良かったんですけども、その点数がちょっと重ねられなかったところですね。もう一度戻して3枚で攻撃したいってところですね。はい、先ほどサーブは出て思いませんでした。こちらも関がサーブのところで戻ってきます。前衛には黒子が帰ってきました。24対16セットポイントは東レです。これも大きくなる、抑えた。最後までサーブで主導権を取りました東レ。